ちゃん、このガチャメカも一緒に転送するわね。遠くを攻撃できるパチンガー、慣れるまでトレーニングスペースで練習するのがいいと思うわ。トレーニングスペースへ行ってみる？何オッケー。パチンガーは遠くにあるものを撃つことができるガチャメカよ。パチンガーを撃つにはまず右スティックを手前に倒して、パッと右スティックを離すのよ。向こうにスイッチがあるわ。あれに当ててみてちょうだい。パチンガーの球は小さいから、檻みたいに隙間があるところは通り抜けて飛んでいくのよ。向こうにスイッチがあるでしょ。あのスイッチに向かって打ってみるとよくわかると思うわ。いい感じだわ。パチンガーの打ち方は覚えたようね。あとパチンガーでくるくるハンドルや他のスイッチも打つことができるわ。いろいろ試してみてちょうだい。ほぼマスターしたみたいね。じゃあそこにいるテレ防具をパチンガーでやっつけてみて。そうそう、それからパチンガーにはノーマル玉の他に爆裂玉と誘導玉があるのよ。玉を切り替えたいときはパチンガーを装備しているときに右スティックをグイッと押し込んでみて。2種類とも強力な玉だから大事に使ってね。パチンガーを打つにはまずパッと右スティックを離すのよ。倒して離す、この操作を忘れない。
は新しい乗り物ロボットよ。夏美ちゃんが作ったものをちょっとだけ改良したの。ロボットは頭の上に操縦席があるからジャンプして乗ってね。ロボットに乗ったら左スティックと右スティックを一緒に倒すと移動するわ。前で前進、後ろでバック、左右でスライド移動よ。片方のスティックだけ倒すと左右に曲がることができるわ。左スティックをグイッと押し込むと左パンチ、右スティックをグイッと押し込むと右パンチ、両方のスティックを同時にグイッと押し込むとブーストアタックができるわ。ただしブーストアタックするときは画面右下のブーストメーターに気をつけてね。ブーストアタックが長すぎるとオーバーヒートしてしばらくロボットは動かなくなるわ。そうそう、左スティックを左、右スティックを右に同時に倒すとロボットはジャンプするの。敵の攻撃を避けるときに使えると思うわ。ロボットから降りるときは R1 ボタンを押してね。